じゃガチュウです。今回はですね、ここに、カエルライト、トラップを作っていこうと思います。でね、ちょっと、整地したんですけれども、このように、平らで、平らっていうか、こんなに整地しなくてもいいかもですが、平らにして、ある程度平らにして、で、上まで結構、60マスぐらい、合えばいいんですけども、今回、見た感じぐらい合えば OK です。そしたらですね、必要な材料はこんな感じですね。で、このシューガーボックスは、粉雪と、丸石とかね、必要なものが入っています。では早速作っていきましょう。そしたらですね、今回は、難易度を、ノーマルにしてやっているんですけれども、ノーマルにしたくないという方はしなくても OK です。このワールドは別にノーマルとかにしておいて。じゃあ、そしたら、ここから20マスブロックを積み上げて、こんな感じですね。そしたら、一旦、準備にあった粉雪を持って長押しして、このように着地して、そしたらここにはしごをつけていきましょう。覚えるようにね。OK です。この方向でいいんですけど、1、2、3、4、5、6マスとブロックを置いて、1、2、3マスとブロックを、左に追加しましょう。で、右側にも1、2、3と追加して、で、この基準通りに、塗っていってください。この周りを囲うようにして、よいしょ、ブロックを置いていってください。よいしょ、こういう感じですね。しゃがみながらやるといいかな。そしたらですね、このガースを、置いてチェストが開けられるようにして、で、ホッパーもチェストに接続して壁を2段にしておいてください。そしたらこれを2段にしていってください。よいしょ、2段にしていってどんどんそしたら最後置いて、結構ね時間かかるんですけど面倒で頑張ってやってみてください。よいしょ。そしたらですね、この、こっち側に1、2、3、4、5マスとブロックを伸ばしてあげて、もっと低く。そしたらね、次はね、もうグ
群馬キューブを処理するところが終わったので、ここにはまらないようにここに1、2、3、4、5とブロックを置いてください。これね、はまると面倒みたいなのでね。で、ここからは1、2、3、4、5、6、7、8、9、10と置いてください。そしたらこれをつなげるように置いていって、このように、敷き詰められれば OK です。はい、そしたらですね、このようにできましたら、一旦このように仮ブロックを入れて、はい、このようにして、壁をね、作っていってください。よいしょ。そしたらですね、危ない危ない。このようにハーフブロックを置いていって、マグマキューブの、巻き対策ですね。巻き対策をしていってください。はい、そしたらですね、ここから、1、2、3、4、5、5だって5だか。置いて、1、2、3と、ブロックを置いていって、このように置いたらですね、こちらも、同じく、空き対策として、このように、ハーフブロックを置いてください。そしたら、一旦ここに仮ブロックを置いて、ここに塀を置いて、で仮ブロックを壊して、塀をね、このように囲っていってください。よいしょ。よいしょ、よいしょ、よいしょ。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 OK ですね。そしたら一旦ここは壊して、1、2で、ね、ここにアイアンゴーレムを、召喚したいので、アイアンゴーレムの素材、よいしょ、鉄、4個と、このようにケージに置いて、で、この真ん中に、よいしょ、かぼちゃを設置すると、ゴーレムが、作れるので、作ってください。そしたら、ここは、埋めて、これで、マグマキューブが、ゴーレムを追いかけてここに入るという感じですね。チョイソーから単純マス、ブロックを置いていってください。そしたらですね、ここからはしごをつけていきましょう。よ
らですね、待機場を作っていこうと思います。ここが1、2、3、4、5、6、7、8と、伸ばして、で、僕はちょっとマグマキューブが巻いてるかみたいで、ここにガスを置いて、で、じゃあ、ここね、ちょっと危険なんで、こういう感じで、こうっていって、こういう感じでね、囲っていけば、普通のノーマルとかにしておいても、襲われないかなと思います。見えますね。よいしょよいしょ。はい、こんな感じでいいでしょう。そしたらね、一応屋根も囲っておきたい。屋根もやっておこうかな。はい、OK。そしたらね、よいしょ。ここにはね、モブが湧くと、厄介なんで、ちゃんとハーフブロックを置いていきます。これでね、マグマキューブが湧いているかが見えると思います。今ね、ピースフルしているんで、当然分けませんが、これで OK です。一旦、処理層を取って、はい、そしたらですね、何マスか、何マスがいいんですけれども、伸ばしてあげて、こんぐらい、もうちょっと伸ばしてあげるかな。何マスラインか、あと2マスくらい伸ばすか。こんぐらい伸ばしてあげて、で、ここにメザーゲートを作っていきます。ここ2マス置いて、1、2、3マスですね。で、1、2マス置いて、3マス置いて、で、メザーゲートには、一応、このハーフブロックを置いてあげて、落ちたここまでで、このように塀を置いてあげれば、落ちる、心配はないと思います。そしたら、チャッカも、火をつけるものが何でもいいんですけど、ファイヤーボールとかね、別にファイヤーボールとかそういうもの
用意しないと思うんで、普通に着火まで、よいしょ、ネザーゲートをつけます。そしたらね、ネザーゲートから、冒頭に、言っておけばよかったかもですが、カエルを1匹連れておいてください。でね、現世の方で、現世の方で、頑張って集めてくるんで、このようにネザーゲートを作ってください。このようにね、ちょっと前が何も見えませんが、ここの方にカエルがいるんですけれども、これがさっきのところにつながってて、よいしょ。このようにして、よいしょ。カエルをね、出してきてと、そしたら、ここに、チャッカまで火をつけて、こういう感じでね、ネザーの方に送っていきます。で、これはなんか、いけないかな。お、いけたね。こういう感じで、OK、押し込んであげて、もういなかったら自分も行って、よいしょ。はい、来ましたね。そしたら、こういう感じで、こっちに、カエルの方で、こっちにおびき寄せますよね。もう落ちたかな。そしたら、こっちに落ちて、おびき寄せて、落とします。このように。はい。このように落ちたら OK です。一旦上がってね。こういう風になんとか自分で、カエルが入りやすいようにできれば OK です。こういう風に入ればいいんじゃないかなと思います。こういう風に囲わないと、こっちとかに落ちちゃうカエルもいると思うんで。そしたらですね、このようにできたら、もうその階段は壊しちゃって、で、このネザーゲートも壊しちゃうかな。ここをね、黒曜石を取って壊しちゃいましょう。はい。ということで、今回はこんなところで終わりたいと思います。バイバーイ。